ICM ルアフィッシングクラブです。メガバスのグリホン、3代目グリホンですね。サードジェネレーションってやつが入荷してきましたので紹介いたします。その前にね、これ知ってます？伝説の金字塔ビデオ、メガバスのビデオですね。メガバスはビデオ出してたっすね。はい、うちの紹介動画とか実況動画の BGM に使ってる音楽なんかもこのビデオではたくさん使われております。ビデオの名前はね、X バイツってやつですね。ここにありますね、 X バイツ。これはステージ1と、で僕の知る限りね、メガバスから出してたのはステージ4までなんですよ。で4の後も他の会社からね、メガバスが出してましたけどね、やっぱりこの1、2、3、4ぐらいまでは、まあ、もし見かけたらね、まあ、ビデオデッキあるかないか分かんないですけどね、今時ね、まあ、ネット探しは動画も出てますけど見といた方がいいんじゃないでしょうか。このね、特にステージ1でメガバスの社長伊藤由紀先生自らこの初代グリホンのテスト風景なんかも映ってますんでね、使い方、あと竿、その辺どういうの使ってんのかななんていうのは参考になりますね。はい、すいません、脇道にそれてしまいました。はい、ということでですね、入荷したルアー1個ずつ並べてみたんですが、見てください、はい、これここが SRX、 こっちが MRX ですね。で SR も MR も18色ずつあるんですよ。 SRX も MRX も18色ずつただね、はい、ここないです、届いてないです。MR に至っては1,2,3,4,5,6,7色、7色しか届いておりません。これはどういうことなんだって、メガバスには事前に聞いてたんですが、どうやらね、完成はしているんです。全色 SRX も MRX も全色完成はしているんですが、うちのお店もね、全色注文はしているんです、たくさん。ところがこれしか入ってきてない。で完成していないのではなくて取り合いになっちゃってるんですね。もうね、勘弁してくれよって感じですよね。うちのお店には全色送ってくれって言いたいところなんですけども、メガバスさんはね、その辺皆さんに平等に扱いますんで、うちのお店残念ながら SRX は1色足りない。ここキラーピンクですね。で MRX は2,4,6,7色しか入ってきてませんので、11色足りないという状況になっております。ただね、他のお店にはうちには入ってるけど他のお店には入ってないカラーなんかもあると思いますんで、3代目グリホン探している方、この動画見たらすぐメガバス取扱店に行けばあるかもしれませんが、ここに今映っているカラーがあるかどうかは分かりません。うちはね、人気カラーのドチャート、マットコチャート、マットタイガー、その辺は入ってきてますけど、他の店にはひょっとしたら入ってない可能性もございます。というのを考慮して 2,3 軒釣り具屋はしごするといいかもしれませんうちはこれだけです。それでは一個一個紹介してまいりましょう。とその前にですね、お店にまだ残ってるこれ何だと思います？初代グリフォンです。ファーストグリフォン、ファーストジェネレーション初代グリフォンと、MR ですね、SR と MR。 この頃はね、パッケージが違いますね。パッケージに SRX グリフォン、MRX グリフォンと印刷されてます。で3代目グリフォンも似てるんですけど、3代目はね、パッケージのベースの紙ですね。紙には、メガバスグリフォンで、このプラスチックの方に別のシールで SRX、MRX と貼られてますんで、それが目印かなと思います。で、SR の方は MAX
1.3 メートル潜りますよと。で MR の方は 2.5 メートルだそうです。でね、このパッケージにもうんちくあるんですけど、この SR、わかる、まあ、マニアな人はわかると思うんですけど、このパッケージは新しいパッケージですね。うん、古いパッケージだとね、この説明文がね、誤色まみれだったりするんですよ。でこれね、 SRX グリフォンはうんぬんって書かれてるところがあるんですけど、まあ、ちょっと GoPro だとにじんじゃって見えねえかな。あの初期型のパッケージだとね、 SRX の R の字がね誤色で S0X になってるんですよ。 S0X グリフォンはみたいな。でこれなんだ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 って、僕は単純に誤色だなと知ってたんですけど、ただまあその後ね、 SRX グリフォンの後にグリフォンゼロってのが出ましたんで、僕はこの誤色が一番初めの元ネタなんじゃないかなと思ってます。 SRX のところが S0X になってたっすね。初期型グリフォンの初期モデルのパッケージの型紙の説明文、あれは多分誤色だったと思います。はい、誰もそんなこと言わないけどね。うん、まあそれは置いといて、それでは一色ずつ説明していきます。はい、それではカラーを紹介してまいります。よいしょ、一つ目、はい、こちらですね。おお、輝きがやばいですね。01番、 DD バス、 DD バスだそうです。 DD っていうのはダイヤモンドダスト、グアニウムゴーストのモデルよりも DD の方のフォローの方が細かいですね。細かい、ダイヤモンドダストですから。で SRX グリフォン初代の頃も GG バスとかあったんですけど、今回に関しては DD バスですね。ダイヤモンドダスト、キラキラって光ってるの見えますか。これやばそうですね。欲しいなこれ。はい、続きまして2番、はい、こちら、これも DD ギルだそうです。 DD ギル、ダイヤモンドダストギルですね。はい、いいカラーですね。はい、続きまして、はい、これは GG ワカサギ、 GG ワカサギです。はい、グアニウムゴーストワカサギだそうです。続きまして、はい、ちょっとひっくり返っちゃったな。 GG モロコ、これも人気カラーですね。 GG モロコ、背中が黒くて横っ腹が光る、こんな感じですね。はい、続きまして、はい、これもひっくり返っちゃったよね。カスミ ITO、カスミ ITO だそうです。そういえばね、昔グリフォンにも紙入ってたよね、なんか冊子みたいなね。まあいいか、はい、続きまして、はい、06番、はい、知ってる人は知ってますね。ギルッコですね。この SR に関してはこのエラの部分、この辺ですね、エラの部分には金箔みたいな、銀箔箔が貼られてるんだけど、ボディの方は透けてる半透明な感じ。はい、いいっすね、ギルッコ。はい、続きまして、はい、見えますかね。GG スケルトンアユ、スケルトンアユでそうです。ですんでアユのこの黄色い斑点っていうんですか、斑紋っていうんですか、それがありますね。はい、で8番、はい、まあ、八郎ですね。このカラー八郎、八郎リアクションでも、まあ、SRX 今回のサードジェネレーションの SRX グリフォンの8番に関しては8リアクションということになっております。はい、まあ八郎リアクションですよね。まあ、初期の八郎リアクションとこの銀箔の箔の形が違う気がしますけどね。はい、8番は8リアクション。メガバスさん、8をぶつけてきましたね。はい、こんな感じです。で9番、ベビキンですね。ベビー金魚、はい、いいっすね。これなんか馴染み良さそうなカラーっすよね。可愛い感じ、ベビキン、ベビー金魚だそうです。はい、続きまして、はい、10番ですね。10番、メガバス金黒、あ、ごめんなさい、10番、 GC メガパス金黒だそうです。 GC というのはね、グアニウムチップの略だそうです。で説明によると、なんか今にも剥離しそうな魚の鱗
をイミテーションしているということなんですが、こうやって光を反射してみるとね、通常 のメガバスキンクロ、まあ、GG メガバスキンクロにしろメガバスシャンパンキンクロにしろねにそっくりなんですよ。で多分ね GC の効果を知るには多分これ日光にかざさないとわからないかもしれないですね。うん、パッと見ねメガバスキンクロって言われてもわからない。ただまあ正式名称は GC メガバスキンクロだそうなんで、太陽の光なんかをまあ透かさせてみると、まあ、GC の感じがわかるんじゃないでしょうか。これ実際手に取ってもらってね、お店なんかだったら店頭の照明にかざしてみるのもいいかもしれないですね。はい、ちょっと GoPro だと撮影難しいんで今日やめときます。はい、続きまして11番、はい、霞マジック、霞マジックだそうです。まあ赤金だよね、いわゆるね。まあ、多分これもね頭になんか GG とか GP とか何もついてないんですけど、光をかざしてみた時にメガバスのルアーってのは変身するんで、まあ、実際手に取ってもらってね確認してみてください。はい、続きまして、はい、ワイクロ、ワイルドクローっすね。ワイルドクロー、これは多分ね光かざさな、かざしても非透過系、光を透過しない形、要はルアーの形がしゃっきり出るタイプのペイントだと思います。ワイルドクロー13番、続きまして13番ですね、はい、GLX ダブルチャート、はい、GLX のダブルチャート、 GLX っていうのはギャラクシーの略なんですけど、まあ、一見するとこのキラキラ具合、これさっきの1番の DD ダイヤモンドダストにも似てますけど、これ光のかざし具合がね、光の透け具合が違いますね。はい、こちらは GLX のダブルチャート、 SRX、MRX、 今回の初期のモデルの中では GLX カラーはこれだけになってます。はい、続きまして、おっと失礼しました、14番、はい、BBC ブラックバックチャートだそうです。ブラックバックのお腹側がチャートと、背中ブラック側面チャート、お腹はベリーにはオレンジ吹いてありますね、見えますかね。 BBC ブラックバックチャートだそうです。はい、続きまして、これがね見た感じすげえいいなと思ったっすよ。これ良くないですか、この色の変化具合。これねマトタイガーじゃないんですよ、メガバスブリームだそうです。背中がちょっと光沢のあるブラック、ブラウンからグリーンから黄緑に変わる、マットタイガーのツヤあり版、ホットタイガーみたいな感じですよね。メガバスブリーム、これも明滅激しそう。はい、続きましてここですね、本来ならキラーピンクというのがあるそうです。でこのキラーピンク、説明図を見た感じだと、あの SRX はキラーピンクで、 MRX もキラーピンクなんですけども、 MRX の方はリップには塗装されてないようですね、キラーピンク。あとでファーストジェネレーションとかセカンドジェネレーションのグリフォンキラーピンクあると思いますので、それちょっと説明してみたいと思います。はい、続きまして、はい、出ました、もうグリフォンといえばこのカラーですね。このカラーばっかりっていう人もいますけどね、ドチャート17番、 SRX はドチャートだそうです。でちなみになんですが、はい、こちらですね、 MRX の場合はこれはマットコチャートという名前です。これ違いは何かっていうとね、基本的にボディ一緒なんですけど、リップに塗られてるか塗られてないかですね。 SR の方は塗られてるんですけど、 MR の方はリップにまでは塗られてないと。はい、マットコチャートで、このマットコチャートのコっていうのも昔は KO で表現してたり、今回に関しては見えます、これ CO ですね、マット CO チャート、マットコチャートと。子っていうのは小さいっていう意味なんですかね、小、小さい、子供の子だから MR の方がちっちゃく見えるんじゃないですかね、ボディは。
うん、魚の目の前まで潜っていくんで、あんまりこうアピール力がない方がいいんじゃねえかっていうことなんですかね。ちょっとわかんないですけどね。 MR に関してはマットコチャート、 SR に関してはドチャートということになっております。はい、そして最後に、はい、マットタイガーですね。マットタイガー、つや消しのタイガー、さっきのメガバスグリームと似てませんか。つや、こっちの方がちょっとブラウン入ってますけどね、ほらこの感じどうです、似てません。これ何気に良さそうなんだよな、メガバスブリーム。はい、で最後にマットタイガーと、こういう構成になっております。はい、メガバスのマエストロボックス、まあ、今までのルアーのストックですね。それから今グリフォン関連のものバッとピックアップしてみました。はい、バッとね、もう正直ね、グリフォンってもうたくさんレパートリーがあって、僕自身もね全部追い切れてないところがあるんですが、こうやって並べた時にね、はい、これですね、3代目グリフォン、パッと見よくわかんないっすよね。これはこれ2代目グリフォンですね。はい、ちょっと音を比較してみましょうかね。どうしようかな。まずはファーストグリフォン、まあ、グリフォンつってもね、これあの 黒攻めかな、これは GG スモールですかね。 GG スモール、これ何年だ、これ99年だそうです。1999年の SRX グリフォン初期型、カラーは多分これ GG スモールですよね。で針が細軸、はい、細軸っすね。これの音ジャラジャラ音ですね。まあ、ちなみにこの太軸、これは2000年ですね。これもジャラジャラ音ですね。うん、でこれがセカンドジェネレーションのグリフォンですね。ニュージェネレーショングリフォンってやつ、これ SRX グリフォンのセカンドジェネレーションのドチャートですね。これ音は、うん、わかりますかね、この違い。多分中に入ってるラトルの数違うと思うね。まず初期型、これセカンド、でも限りなくジャラジャラ音近いっすよね。こうやって振ってても同じルアーに聞こえる。ファーストとセカンドの SR ですね。そしてサードどれだ、サードこれか、サードこれっすね。こっち側がセカンド、こっち側がサードで、サードはセカンド、サード、わかります、これジャラジャラ音はあるんだけど、その中にねちょっと重たい重り、これタングステンになってるらしいんですけど、ゴトゴト音、これサードの音です、今聞いていただいてるのが。こっちセカンド、音が違いますね。こっちがセカンド、サード、タングステンになってるだけありますね。はい、ちなみにサードジェネレーションの MR、 うん、あ、これじゃないか、サードジェネレーションの MR、 これか、すいません。うん、やっぱタングステンの音がしますね。でこれ思い起こすとね、タングステンの入っているグリフォンって今までもありました。例えばグリフォン BT、 グリフォン BT、 これがグリフォン、これ違うな、 6cc だな、これですね。はい、これ福袋、なんかの福袋に入ってた三日日タイガー、三日日なんとかってやつだと思うんですけど、みかんの柄、静岡県の名産のみかんの柄ですね。これのこのグリフォンは、これリップが白いじゃないですか、これボーン素材なんですよ。ボーン素材にタングステン、はい、わかります。ジャラジャラ音がなくてタングステンの重りだけ、これグリフォン BT っていうモデルです。ボーンのタングステン、
これも一般販売されてました。あとね、そのボーンで言うとね、これもなんかマット、あのゾチャートっぽいじゃないですか。これね、スーパーレアモデルなんですよ。ボーン素材でワンオフじゃないですけど、ボーン素材の SRX グリフォンなんです。だからジャラジャラ音もちょっとするんだけど、ボーンなんですよ、グリフォンボーン。これあんまり出回んなかったよね。 SRX のこれ背中になんて書いてあるのかな、ボーンノッカーって書いてありますね。あ、グリフォンボーンノッカーなんだ。はい、 SRX グリフォンボーンノッカーだそうです。ボーン素材ですね。この樹脂が通常のこの透明な樹脂のボディじゃなくて、このボーン素材のやつ、ちょっとこう音が出るやつで、タングステンだと思いますね。ボーンノッカー、グリフォンボーンノッカー。はい、この辺はこれはあの金メダルカラーですね、初代グリフォン。元だけでもこれぐらいあります。それ以外にもサイズ的に、まあ、あと深さもありますね。まず深さからいくか。これグリフォンゼロですね、あんま潜んないやつの。これは多分これね、グリゼロのベイビーですね、ちょっとちっちゃいやつ。グリゼロって言うとこっちですから大きさ違いますよね。グリゼロは SR より潜らない0センチレベルを狙うもの、それのちっちゃいバージョン、グリゼロ、ベビーグリゼロ、ベビーグリフォンゼロですね。だから SR0 がリーの SR、MR、さらにはここに、この辺にあったのは DD グリフォンってなりますね。これか、リップの長いグリフォン。DD グリフォンですね。で、しかもこれは 6cc ですね。6cc っていうのはボディサイズを大きくして、あのちょっと重くなって8分の3オンスぐらいかな。これも 6cc ですね。これ SRX のグリフォンの 6cc です。グリフォンよりもボディがちょっとでかいんで、ベイトで飛ばしやすい。まあ元々のグリフォンは4分の1オンスありますから、まあベイトで普通に投げられるんですけど、まあちょっとこの 6cc の方が波動が大きかったりね、ちょっと重たいんで、強風の向かい風でも結構飛ばせる。でそれ以外にも、ちょっとこれは最近ですけど、最近っても何年も前だな、これウイグルグリフォンっていうのもありますね。これアクションが違う、ウイグルアクション、はい、ウイグルグリフォンっていうのもありますね。でこのウイグルグリフォンと同時に、グリフォンっていう名前じゃないんですけど、 SMX スプリガンっていうのもありました。 SMX スプリガンに関しては今シマノに行っちゃったけど、あの黒田健志くんがメインで開発してたんですけど、あれはあれでいいルアーなんですよね。 SMX スプリガン、あれ持ってる人えぐいっすよ。スプリガンの売りはボディを傾けずに平行のまま潜っていく、こういう風にドボドボドボって、こういう風に潜っていくルアーいっぱいあるんだけど、この平行のままこう潜ってくるわ、それが SMX スプリガンでしたね。グリフォンサイズに近いルアー、ちっちゃめのクランクで、こう斜めに潜らず、こうボディは平行なのに潜っていくという、それがスプリガンでした。まあスプリガンはまあいいか。僕もデッドストックいくつかありますけどね、これに関してはウイグルグリフォン、ちょっとアクションが違うやつね。はい、もうグリフォンもね、これだけじゃないと思うんですよ。これ以外にもまだいっぱいあると思うんですよね。クワイエットグリフォンとかね、まあ、要はサイレントですね、グリフォンサイレント。でこのいきなりこのジャラジャラ系とか投げないで、初めにサイレント投げてみる。でそれで反応渋いなと思ったら今度音で誘ってみる。でさらに深さ、 SR なのか MR なのか、場合によっては DD グリフォンなのか、うん、まあ、あと波動を強くしたいなと思っ弱くしたいなと思ったらベビグリで、セカンドジェネレーションだったら、まあ、グリフォンベイトフィネスっていう名前なんですけど、ボディの小さいもの、大きいもの、潜らないもの、潜るもの、音が出る出ない、もうそれだけでね、もうグリフォンってもうたくさんあるんでね、多分これ漏れてるモデルあると思うんですが、今回入荷しました、サードジェネレーションですね。サードジェネレーションに関してましては、SRX グリフォンと MRX グリフォンの2つになってますね。考えてみると、セカンドジェネレーションの時はグリフォンベイトフィネス SRX、
あるいはグリフォンベートフィレス MRX というちっちゃいモデルもあったんで、ひょっとしたらこのサードモデルでも出るかもしれないですけど、今のところ話聞いてないですね。はい、ジャラジャラ音ありのメインウェイトがタングステンになってゴトゴト感になってる。初代と比べると、初代ジャラジャラ、ジャラジャラだけどゴトゴト、それがサードジェネレーションですね。これは何ですか、これ、これは MRSR ですね。でリップ塗ってないのは MR、 リップ塗ってないのはこのマットコチャート、あとキラーピンクもそうらしいですけどね。はい、キラーピンク、ここにありますね、キラーピンク。今回のサードモデルではまだ入荷してません。で入荷し次第お届けいたしますので、ちょっとお待ちください。はい、長くなってしまいましたが以上です。